現在地がここで、ここからずーっと登っていきますが、宮古島から登りますが、約5分かかります。じゃあ行きます。まあまあ上りですね。5分って書いてあるから、こう上がっていくんでしょう。この方向でしょう。この源流の滝へ来るまでは、どこにもそういう標識がありませんでした。ナビが頼りです。この道だったら、単車で登れましたね。多分。ちょっとところどころ段差があるけども、登れたような気がしますね。もう奇岩がすごい。おお、この岩壁がすごいね。なかなかすごいところになりますよ、この時は。この先にすごい巨岩が、おお、でかいですね。でかいですね。うわ、すごい。なかなかここは周りが素晴らしい。こっちが海がありましたね。ましたね。結構あいうようありますね。これで終わりかと思ったのに、これからがまだ。もう一息かな。リングは燃えるんでしょうかね。これ渡れて言うの？これ行かれへんなら今日は水が多くて向こうへ渡れません。向こうへ行けませんよ。これ渡れませんね。そうやな。戻りますか。もうあれで終わり？じゃあ終わりですよ。
この辺の景色でもここかい。素晴らしいと。素晴らしいね。これで我慢するわ。しょうがない。しょうがない。もう、よっぽどでない限り来ることはないと思いますが、ちょっとよそ見えるんかな。ちょっと下の方の滝見えるかどうか見てみましょうか。こっち行ったら行けそうやけどやめました。やめました。やめて帰ります。さようなら。はい。素晴らしい渓谷の中にある滝でした。奇岩がすごい。ここすごいとこやな。なかなか。向こうに海が見えますよ。